ここはですね、霧島神宮に、近い、ところですが、ここら辺のね、桜も綺麗です。いやー、参りました。ちゃんと調べて行かなきゃダメですね。まさか全面通行止めとは。今日は、なんていうか、桜を見に来たような感じになっちゃいました。いやでもね、しばらくね、霧島に行けないって思うとね、ほんとがっかりで。いやー、買い物だけしかなくなっちゃった。